今日はバイキンマンを描いていきたいと思います。まずですね、丸を描きまして、アンパンマンよりちょっと小さめに鼻を描きます。はい。で、こう、お山というか、つないでですね、歯はね、ギザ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 4個ぐらいかな。でちょっと線を細くして、なんかこうランダムにね「い」が入ってるんで、これも4本かな。はい。でね、ここ鼻にねくっつけて、これ目の位置って結構ね大事なので、ここ隠れミッキーになるように描くといいかも。で黒目ってね、こう大きさによって結構雰囲気が変わっちゃうので、どうしたらいいか分かんない時はにっこりさせましょう。でね、角の位置も結構重要で、ちょっとこれだと開きすぎかなとか思っちゃう時は、目と鼻をねこう串刺しにしてね、入れるといい感じのバランスで入りますよ。いきますよ。こうしてこうね、ほら串刺し、これバランス良くないですか？はい。っていう感じで、バイキンマンはねやっぱね黒で塗らないと。黒と紫、ほら色入ると一気にバイキンマン。意外とバイキンマン描いてって子供に言われて、いやちょっとってなるお母さん多いと思うので、是非これ真似して描いてみてください。